重なるくっつく感じです。これが白鳥の腕のすごく特徴的な。はい、バレーママ TV です。今日は冬の1週間レッスン、火曜日のレッスンです。はい、それでは今日もレッスン頑張っていきましょう。冬なのでしっかりお部屋を暖かくしたり、このような感じで長袖のウェアを着たり、下の様子もこんな風に、これはバレー専用のサウナパンツというものですが、こういう感じで暖かい服装をして皆さんもレッスンチャレンジしてみてください。気持ちよく楽しくレッスン進めていけたらいいなと思っております。はい、それでは早速始めていきましょう。スタート。はい、それではまずはじめに今日も体を温める動きからやっていきたいと思います。よくある屈伸運動を今日もやっていきましょう。足はパラレルという状態です。つま先が前で、こう開かない状態にセットします。肩幅ぐらいに開けて、プリエと違って普通の屈伸運動をイメージしてください。つま先より膝がこう出ないように注意しましょう。お尻が後ろに引けて大丈夫です。はい、はい、それではセットします。今日も腕をつけていきましょう。まず手のひらが前です。回しながら後ろに伸ばして、ゆっくりいきます。少し早くいきましょう。伸ばす、伸ばす、またゆっくり。はい、 OK です。はい、それでは続いて深呼吸いきます。足を軽く開きます。本当に息をたっぷり吸って吐いてします。まず吸って吐いて、吸って吐いて。手を反対側からつけましょう。外から中で吸って吐いて、吸って吐いて、反対側に吸って吐いて、同じこと。肩周りも一緒にほぐしていきます。はい、次プリエを使って手を外側から側に、吸って吐いて、あと2回吸って吐いて、背中をぐにゃぐにゃに使います。吸って吐いて、はい、 OK です。はい、それでは次はバーに捕まってやっていきましょう。まずウォームアップです。両足閉じて両手バーの形でセットしてください。呼吸もしっかり止めないように、深い呼吸でいきます。上がって、いえー、伸びて、降りる、上がって、いえ、これあと2回いきます。アップ、指をしっかり曲げましょう。いいえ、はい、アキレス腱を伸ばしていきます。片足ずつ後ろに引きましょう。この時猫背にならないように、お尻を引いて前足伸ばします。戻したら反対足、前の足を伸ばします。もう一度いきましょう。目線が下がらないように注意します。はい、前足を伸ばします。戻して引いて、お尻をしっかり後ろに引きます。
脇を伸ばしましょう。真横に真横に。はい、それでは次、下半身がこういうふうに横脚で割れてないかチェックします。パラレルのまましっかり内側にギューッと集めていきましょう。お腹もこのままかかとを上げてバランスまでいきます。だんだんここが開かないようにしっかり内側に集めます。バランスバランスバランス。お尻が飛び出てないかチェックです。耳と肩が同じところにあるか注意してください。こういう風にならないように。はい、優しく降りてきて、はい、ここまででいいです。さあ続いてプリエに行きましょう。今日は6番ポジション、1番ポジション、2番ポジションに行ったら最後は3番ポジションです。ここの土踏まずのところにかかとを合わせて、こんな感じの形にしてください。あまりこうターンアウトを無理やりやらないように、それよりも引き上げる方を大事にしてほしいと思います。はい、6番ポジション、さっきバランスを取った時みたいにまっすぐです。はい、行きましょう。プリエ、手を横に置いたままに行きます。手を下から青まで行きましょう。もう一度でめくりを2回。前に倒します。はい、1番ポジションです。でめくりを2回。指先遠く、頭が高いまま今日グランプリ行ってみます。後ろに倒しましょう。はい、2番です。指先を顔で折っていきます。グランプリエ。バーの方に倒して、はい、3番お尻をキュッと締めておきます。グランプリエまで行ってみましょう。側に行きましょう。はい、6番ポジションにセットします。手を長く置いておきます。プリエ2つ。真下に進むように。
1番ポジションになってからかかと上げます。降りてきましょう。はい、 OK です。はい、次はバットマンタンジュです。6番ポジションから始めていきます。手は腰です。指折る、反対も3、4、手にクリエ、開いて開いて膝を伸ばします。横にゆっくりタンジュ戻します。ゆっくりタンジュ戻します。前に2回、つま先までしっかり伸ばします。はい、次後ろに単純1番。はい、おしまいです。反対側に行きましょう。はい、6番ポジション、手は腰です。お背中をしっかり上に伸ばします。まず指伸ばします。かかとから出て後ろ行きます。お尻が上がらないように下げてください。次、ジェッテです。ジェッテはつま先が床から離れます。しっかりピンとつま先と膝全部伸ばして行いましょう。順番は1つ前とほとんど似てますのでやりやすいと思います。それでは行きましょう。まずバーの足から上げる、下ろす、反対、上げる、つま先までしっかり伸ばします。フリーへ、棚とかかと上げて降りる、横にジェッテ戻す、ジェッテ戻す、前に1番、後ろ行きます。後ろ1番。はい、おしまいです。はい、左側行きましょう。バーの足から上げる、リエ、かかとをつま先開いて伸びる伸びる、バランス横に行きましょう。ジェッテ、もう一つ、はい、前に出しましょう。前、後ろです。はい、それでは次はさっきのジェッテよりもう少し足を高く勢いよく上げたいと思います。90度までいかなくても大丈夫です。自分のできる範囲で割とちょっと高めに意識してやってみてください。はい、それでは行きましょう。1番ポジション、手は横です。前から出して、フリエ1つ出して、横です。2回ずつ、なるべく上半身が倒れないあたりで切ります。はい、バランスにいきましょう。リエからかかと上げて膝を伸ばす、両手離して仰まで。はい、 OK です。反対側にいきます。手を横に、まず前からが上がらないように注意します。横に、後ろに出しましょう。上からかかと上げて、手を離してバランス、
次がバレッスン最後になります。足を伸ばすのとプリエをいろいろ入れてやっていきたいと思います。はい、1番ポジションでセットします。まず前にバトマン、ターン中プリエ、手もつけましょう。戻して横に、次は後ろです。前からぐるっと一つ後ろまで回しますよ。繰り返しです。後ろから単純プリエ、戻して耳の方に足が出る感じです。前、後ろからぐるっと回します。1番感じで5番にしましょう。軽くで大丈夫です。ここからかかとを上げてバランスを取ります。できる人は両手を離します。手を胸の前から両手前に伸ばしてみましょう。はい、ここまでで OK です。はい、左側です。1番ポジションから前に出して、後ろまで回します。もう一度後ろから同じことを繰り返します。アレンジしたものを一緒にやっていきたいと思います。それではまず昨日のおさらいも兼ねて一度踊ってみます。昨日までのところとそこから先は今日やる分のところまでやっていきたいと思います。足がプリエになったと同時に手を両方下げて、集めて立つときに両方の手も集めます。この時は手の甲がこういう風に
はい、重なる重なるくっつく感じです。これが白鳥の腕のすごく特徴的な部分ですね。ここからこうなります、はい、そしたらくるっと後ろを向いて足が前後入れ替わりました。これちょっと難しいので一応正面向きでやってみますね。こういうふうに5番で重ねて立ったらその足そこのままぐるっと反対向きになります。大丈夫ですか。一度こっちが正面でやってみますね。5番ポジションに立ったとこからぐるっと向きを変える、はい、こうなります。そしたら後ろ向きになりました。で歩いて歩いて、これは最初のポーズと反対向きになっただけですね。前の方の足が軸足で後ろ側の足が前単純で手が横です。で前踏んで後ろ単純、はい、ここ全部同じ動きでやっていきます。初めと全く同じ動きです。で手を上下プリエでスライド入れ替えてまたプリエ1番取ってターンズ、はい、プリエ5番ひっくり返って歩いてポーズ、この部分だけが今日新しい動きになります。ここから先は昨日やったのと全く同じ振り付けの反対側バージョンです。はい、それでは音楽で一緒にやってみましょう。4番プリエ、まずは手だけプリエ、反対側の腕が上プリエ、1番取って単純プリエ、5番に立つひっくり返る歩く、4番から踏んで反対側1番、単純、はい、今日はここまでです。はい、これでだいたい振り付けの4分の1ちょっと超えたかなっていうあたりまで来ました。はい、ぜひ明日もお楽しみに。はい、今日もレッスンお疲れ様でした。いかがでしたでしょうか。寒くて縮こまってた体がポカポカこう開放的になってちょっと背が高くなったかなっていう感じになっていただけたら嬉しいかなと思っております。はい、この動画が楽しかったな、またレッスンやりたいなって思った方はぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた明日のレッスンでお会いいたしましょう。バイバーイ。